はい。続きやろう。続きじゃない。前回失敗しちゃったの、ここら辺で。もう一回さっきんとこ、さっきじゃない。私的にはさっきなんだけど、動画的には前回のとこまで行こうと思います。はい。前回この辺で死にました。これ上にピョンってした時に飛ぶんじゃなくて、低いジャンプの時に行けばいいのかな。どうやって割ればいいんだろう。捕まえられねえぞ。こいつさ、ない。あ、後ろ向いた時やれってことか。なるほど。あった。この辺かな。ダメだ。この箱は背景だ。奥行きがあるんだよ。私の右にはありません。奥にあるんです、この箱は。きっとそうだよ。ほらほら、奥だ。これ背景だわ。純度はこっちだね。いけない。動かない。
奥の箱を壊した。奥の箱壊したよ。もう届かないね。壊せないな。ほらほら位置が違うもん。届かないね。届かないと思うの。ダメだ、高さがもう合わないよね。ああ。あとゼロ機。ダメだ。下の箱。体と重なる部分をつけないと。ここで投げんの？違う位置が違う。
多分あの箱の中にあるんだよ。殺そうしたの、邪魔だから。最高高度に到達したところで、壊せないと。いける？ってみよう。ダメだ。惜しい。ピョンって飛んで、ピョンって離す。あと箱一個分なんだね。あ、無理だこれ。違う。あれ、鍵あった。なんで？なんで鍵あったの？なかったじゃん、最初。あと何機？ガーベラがプクプクしてる。ここ化け物ジャンプなんだ。え、え、